もちもち手触りで包み込んでくれる低反発枕ってどうなの？ホテル品質基準をクリアした枕は、人間工学に基づいたデザイン設計。余計な圧力や負荷を軽減してくれて、頭痛や肩こり、ストレートネックや背中の寝違いにも効果的。枕の高さは体格や寝姿勢の癖で違いがあるけれど、負荷を優しく吸収して理想の位置でキープしてくれるから快適に過ごせる。体の疲れを回復させながらリラックスして過ごしてね。